ね、なんかちょこちょこ飛び飛びですけど飛び飛びです、ね、で一緒に大観山で見たじゃん、ソロで、あ、講義でいろんな曲を、ヤギ、ね、空からまで、いや、違う、なんとちっちゃいバー、あ、そうか、バーがね、ワインバー、ワインバーみたいな、うん、カドの地下、いや、ね、地下じゃなくて、何や、違うか、ワインバーじゃないか、何、うん、だっけ、名前、ね、一人で、うんうん、ずっと、駅も、駅からだからあの通りに出て、カドのとこのかな、カドじゃなくて、駅からあの通りに出て、まっすぐ行った、左側、山手通りじゃなくて、まあ、反対の方にちょっと行ったとか、ね。まあ、だから、フーチークーチーとかないかもしれない。っていう名前の店？分かんない。フーチークーチーとかフーチークーチーってのあったね。あ、ありましたね。俺そこ何回かライブ行ったの、うんうん。あそこでもやったことはある、うん。そこでもやってたんだけど、私の見たら多分違うお店だ、うん。そんな普段ライブやってるような感じ、ね、でも何軒かあったんだよね。そこで、ね、変な水族館みたいなところ。あの、その場に俺もいたんだけど、うんうんうん、あのそこのバーのオーナーが、うん、バーストのコレクターだった。あ、そうそうそう。そうなの。バーストって？あの要するにヴィンテージのレスポールのコレクター。ああ、そういうことね。サンバースト。そうそう、サンバーストね。だったらそこはワインバーだね。バーか。ワインバーの、ね。あれ、なんで知ってんだっけ？それ話したんだっけ？誠さんから聞いたのかな。うん、そうだよね。うん。4人で行ったんだよ。3人じゃない？3人？うん、俺と天の声さんと N さんと M さん。M さんは行かない。行かない。あれ？M さんはこの人でしょ。じゃなくて、あれ？この人。この人じゃないか。ミックスさん。あ、違う違う。だって全然知り合わない。違うか。田中くん。田中くんとイグエちゃん。まあ、とにかく、ね、田中くんが聞いたら、ちょっと。ご老人の会話。ご老人の会話。もう、わけわかんないな。よくあります、ね。いや、絶対こう。俺、その時忘れられないプレイがあった。え？そうなの？あのね、うん、オベーションのね、12弦ギターに6本しか弦張らないでやってきたの。で、その当時さ、まださ、髪の毛長くて、うん、で、俺たちがそのカウンターに座ってた、うん、もうほんとこの距離で弾いてくれたの、うんうん、で、その時に一人で I'm so glad のインプロ弾いたんだ、うん、延々と覚えてる覚えてる何この人多分初めて見たんじゃないの時ライブかなライブ、ライブというか、うん、俺たちに弾いて見せてくれたってそういうレベル、うん、だから多分私がこういう人がいてこうだからうん、いいあのクラプトンやるんでって言って多分行ったんじゃないあ、小切り弾くんだよいや、わかりますよだって弾けないもん俺飛んだね、もうエレキでも弾けないそうなもうね、あもうこの人を真似するのはやめようと思わせたプレイでした無理まさかその人と接触でしょっちゅう一緒に、ね、本当だよねだって今やね遠くの本物より近くのねあのやこっちの人よとか言われちゃってうんうんだからエリック・クラプトンのちょっとこの人の前でそういうこと言うのよ、ね、わーって意図的に言ってんだけどさちょっと弱ってるんで弱ってる最近性格悪いよはい、うん、その通り最近ギター仙人とも言われてるああそう寝ながら弾くと寝ながら弾いたの髪の毛も伸びてきてるからねまあいいやごめんそうでもその大観のお店まあねもともとはあの春南沢なんですよ、うん、きっかけはで春がなんか一人でやっててでじゃあ一緒になんか、うん、遊びに行ってそうかもしれない、はい遊びに行って、じゃあもう一緒にやろうよって。で、そこから始まったんですね。そのワインバー。うん。だから俺、多分そこカズさん見てるんですよ。ああね、うん。それでだ。うん。そうそう。はい。でね、俺、なんかね、あの時に聞かせてもらったね、I'm so glad だとか、うん、あと、うん、あとさっき聞いたペンギンのね、うん。あの誠さんのプレーとか、はい、
なんかね、すごく今とすごく印象が違うというか変わったというか、そんな感じがする、うんうん、するのです。はい。うん、でなんか、なんだろうな、きっとね、ギターをやり始めの頃って、うん、だからそれこそ三軒茶屋のエリック・クラプトンだった時代とかを筆頭にね、はい、きっとどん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 、いい意味でね、高橋誠が出てきたんじゃないかなって、そんな気もするんですよね、ギターのプレス。そうですか。なんかね、今のプレスタイルってガシッって感じ。そうガシッって感じ。まあ、ビジュアルっていうか見た目がね、もうすごい、ものすごい迫力で弾くのよ。でね、俺たちの仲間内では、指先にブースターがついてるって。そんな感じなの。そうでね、セッションでね、ギター持ってこないのよ。すいません。要するに、どんなギターでも。そういうこと。OK ってことです。うん、ギターを選ばない。そうなの。だってライブにだって持ってかないの。すごいな。何使うの？ライブハウスの。ライブに持ってかないの？すごいね。だってライブハウス大体ギターあるじゃん。重いし。すごい。すごい。すいません。だからね、なんだろう、ブラインドテストしても、誠さんのことはわかるんです。うん、あ、そう、うん。それはすごいよね、やっぱり。なかなかそういう人って、本当数少ないし、うん、海外のギタリストでもそんなにいないじゃない。だって僕らクラスだとさ、もう同じギターでもちょっとコンディションが違うだけで、もう気持ちが折れちゃう。そうそう。そうだねってなる。そうだよね。そう。で、治ってる、で、リペア出したら治ってくると、わぁ、これこれ、みたいな。あと、ギターのせいにするとかね。いや、もう、そうか。もう、まあ、もともと下手だからいいんだけどさ。なんかほら、道具のせいにするのって、いろんな、ボーリングでも、ボールのせいにするのあるじゃない。なんか、なんかね、おかしいのよ。おかしい。あのさ、この前のセッションでさ、弦切ってんのに、そのまま弾き続けるんだよ。一弦切りましたよね。うん、切った。なんで貼らなかったの？めんどくさかった。こういう人。でもちゃんと弾いてんだよね。絶対チューニング狂うよね。チューニングはちゃんとしました。あ、チューニングはしながら。チューニングはしながら。指でこうやって合わせるのかと思って。指でもね。指でも、切れた瞬間あるのも指で合わせるし、うん。その曲はしょうがないですもんね。うん、すごい。耳良くなきゃできないよ。不思議な感じがするの。ギターも選ばないし、そのギターに不具合があっても気にしないでしょ。何かね、自分の表現手段っていうのが、うん、道具じゃないんだよね。うん、なんかやっぱり書くことある自分の中にあるっていうかさ、そういうものを感じますね、まこさんには。いや、なんかいい。これでいいですか？はい。そんな、褒められるとちょっとね、なんか、ドキドキしちゃう。いや、でも本心ですよ。ありがとうございます。うん、そんな、誠さんですけど、何でしょう。要するに、モータントブラザーズの時にね、うん、ほとんど口パクなかったって言ってたじゃないですか。うんうんうん、自前の楽器持って、機材を持っていかれてる。それはもちろん。うん、どんな機材だろう。